お疲れちゃんです、ラットです。というわけで、今回もクラッシュロワイヤルやってくんですけど、今日はね、こちら、エリゴレを使っていきたいなと思います。エリゴレ僕が上がるのは結構珍しいことだと思うんですけど、最近ね、このエリゴレの快感というものをね、ちょっと覚えちまいました。どうも、ラットです。というわけで、今日はエリゴレやっていくんですけども、クエイクのね、エリゴレです。最近この方が多分一番多いかな。エリゴレ、こう、ファイボとか、ポイズン、ライトニング、クエイク、何のスペルでも合う万能カードなんですけども、これね、この、普通のデッキだと、やっぱ違うね、ものを得られますね。それが快感なんですけども、ホグとか、ウォールブレイカーとか、高回転系を使ってると、やっぱ序盤にね、こう一本折られたりしたりとか、結構ダメージ受けてしまうと、萎えるじゃないですか、ぶっちゃけ。うわー、一本折られたとか、うわあ、もう無理かも、みたいになるじゃないですか、なんですけど。このエリゴレはね、違うんですよね、そこがもう。大ダメージ受けるか、一本取られるじゃないですか、もうその瞬間に、その瞬間にじゃないですか。それでも、よし、俺はこれからだからっていう、この切り替えができるのが、このね、エリゴレとかゴレとかのね、強みだと思うんですけど、一本大ダメージ受けたり、一本折られてからでも、こう、もうエリゴレヒーラードラドラとか組んじゃえば、ぶっちゃけね、相手のターン落とすまでいけるっていうのが、このエリゴレのね、強みかなと、さ、思いますので、こう、最後の最後までね、諦めずにね、やっていきましょうか。相手は、遅延スケラですね、多分。アイスイズベビドラタルババ。はい、遅延スケラっぽいですね。なんで、まともにスケラ打たれると、クエクなのできついですね。ですが、頑張って耐えて、形作っちゃえば相手のボムタワーかな。あ、ボスキでしたね。ボスキには、クエクで突破できるので、ドラドラで、トルネで、相手のアイスイズ引っ張りつつやればいけるんじゃないかなと思いますね。ぶっちゃけ行っちゃっていい気もしますけどね。このババコでアイスイズ守れますし、端前ビビ来たら来たで、相手はその後の防衛ができないと思うので、OK。これもうね、いっちゃいます。これですね。このね、ババコヤがある状態の、このエリゴレが強いですね。さあ、いきます。で、相手はボーポイだと思うんですけども、ボーポイ取るね。もうこれね、いっちゃって、ヒーラー回復して、このね、スケルトン。エリゴレに出てくるスケルトンをヒーラーが、攻撃して回復してくれると非常にいいんですが、防衛答えですね。思った以上に通りませんね。ですが、ここからですね、スケルトンラッシュは、もう、タルババとかでできるだけうまく許容していきたいですね。あ、来ますね。これ一回下げて、下げることによって、OK。このね、タゲが外れるので、で、右側のビビドラ許容します。これも左サイドね、形組んでくださいって言われてるようなもんなので、そのね、やっぱこう、組んでくださいって。あ、これはね、一回待ちます。なぜなら、あ、行ってよかったかな。相手がポイズン使ったので、待っていいかなっていう判断なんですけども、後ろにつけれるユニットがないんですよね、これ、さと。スケラ来た。で、ここは、もういい感じに耐えます。いい感じに耐えると、ここアイスイズ処理して、多分左側耐えるんですよね。耐えると、なんと、来ました。エリゴレあるある。逆サイドのね、自然とカウンターができちゃうんですよ。オッケーオッケー。で、ヒーラーが欲しいですね。ヒーラーが欲しいが、クエイクまで打っちゃって、逆だったか。さあ、この右で、こっちのベビドラは共有できますね。で、ヒーラーがいないエリゴレは、ちょっとね、形が弱いですが、さては負けそうみたいなところがありますね、これは。こう、スケルトンラッシュ来ますね。一回剥がした方がいいかな。剥がしつつ、端前、トルネード、ワンチャン来ますね、これ。一応警戒しつつ、オッケー、来ない。来ないならば、カウンター行きたいですが、ポイズンを使ったので、一回待ちます。ここですね、相手がスケルって来ても、ライドラの感電があって、多分守れるとは思うんですけど、ヒーラーも使ってね。で、エリゴレがいるので、攻め取るにされても多分大丈夫だと思いますね。オッケー、いいですね。皆さんこれ。全然ありますよ。ぶっちゃけ全然ありますね。ライドラー。で、攻めと、これクエイクまで打っちゃつつヒーラー加えて、これ攻め取るにしたいですね。これ、攻め取るでからの、ポイズンからの、さらに、エリゴレつけて、あー、来ちゃった。これ本当に、あんまやりたくなかったですけどね。僕こういうこと。
本当にこういうなんかね、チンパンやんみたいなこと僕本当はしたくなかったんですけども、まあこのねチンパンを作るっていうのも実力のうちかなと言ったところで負けそうでしたね若干負けそうなところありましたけども、このクエイクですね、クエイク型で、まあ、スキャラちょっときつい目だと思うんですよね、ぶっちゃけなんですけど、まあ、ヒーラープラスのライドラドラで結構耐えつつの最後ワンパンで、ね、持っていきましたね。形作っちゃえばね勝てますね。さあよろしく。さあなので、あの上手い人はね意外と最近すごい捨ててくるんですよね。なんかアイゴレミニペコウモリとか来た時に、なんかエリゴレ展開してそういうの来た時に結構ね捨てられるんですよね。そう、捨てられて形作られてとりあえず1個おられるみたいな、でいちいち交換にすぐされてからの試合がねよくありますね、ここ最近は。さあこれはベビーもつけちゃってあのマスケットを処理したいですね。あのマスケット処理したいんですが、まあグッドゲームって言われちゃいましたね。これはどういうグッドゲームなのか非常にわかんないんですが、綺麗に守られましたね。まあ、次のクロスにはこれやばいですね。まあクエイク打ちつつの、いやクエイクだけだとまあやばいですね。でエリゴレ出しちゃうとアドになっちゃうのでライドラでねしのぎます。いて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 、でもこれぶっちゃけクロスに対してクエイクタルババでまあエリゴレヒーラーなので、ぶっちゃけですよ、あのこのダメージリードされてますけど僕は勝ったとね思ってますね。エリゴレからのヒーラーからのドラドラ組んでクエイクタルババ打つだけでもう僕の勝ちなんじゃないかなと思います。やっていきます。非常にねまあ楽っていう楽ではないんですよね。エリゴレって結構ね僕も使われてる時はマジでふざけんなよみたいななりますけど、意外と使ってるとあれ飛んなくねみたいな意外とありますからね。よいしょ、からのクエイク持ってテスラとマスケット突破してよいしょ、まあこういうことですよね。あのまあこういうこともねありますよね。でマスケットこれ一回待っていいですね。攻め取るにしてもよかったかな。一回待ってもなんか結構ダメージが入りそうなので待ちます。でコストを貯めて、あーやばっ落ちる落ちていく。いやーまあこういうことなんですよね、ぶっちゃけあんまね、あの本音を言うとしたくないんですよね僕も。こういうことなんですけど、やっぱ YouTube をね毎日上げていくともうネタがねなくなってくるんですね。よいしょ。さあですのでもうこういうとこねもう行っちゃって、あーいやいいスケですが、タルババでちゃんと処理しつつヒーラーもね出して隠してあげましょう。いやーまあ若干申し訳ない気持ちにならんこともないですが、ならないですねこれ。いやーなんかこの前もこんなチンパンみたいな動画あげたんですけどね、なんか最近僕の動画こういうチンパン化してますけど気のせいですからね本当に。よいしょ、わーマスケにぶち抜かれてますが、エリゴレがやっぱずっと刺さってましたね。いやまあこれはさすがに相性はよろしいんじゃないでしょうか。クロスもちょっと刺さった部分ありましたけど、まあ、僕はあのシャシャって攻めすぎたのと、あとババコアでねこういうしっかり防衛から入っておけばよかったんじゃないかなと思います。まあエリゴレ多分マルチあれっすよね、5000、6000とかだとどうだろう、ウィザード多すぎたりとか、まあエリゴレのレベルがまず上がってない方の方が多分多いと思うんですけど、もしねこの辺のレベル上がってるなら使ってみてもらいたいですけどね。なんか中身をいじれるんですよね。なんかヒーラー、エリゴリヒーラーは必須になるんですけど、ぶっちゃけねこれダクネがレベル高いならダクネ、あとミニペッカとかもいけるし、マジアチャでもいけるし、まあ、ファイブポイズンライトどれでもいいですし、まあ、結構ね型は自由自在にいじれるのでおすすめします。はい、来ました。まあ、ここを一回クエクっちゃっていいね。クエクっちゃって打たなくてもよかったか。もう打っちゃって防衛から行きましょう。で、ベビーをこの端っこじゃなくてね、真ん中の位置に出すと、あの、ババコアのね、この上から行ってくれるので、相手に延命されにくいですね。で、これ、ちょっと、あ、待って、ミスった。あ、やだやだ、いて、オッケー。おい、これね、この、エリゴレデッキとかゴレデッキあるあるですけど、こういう、この、小物っていうか、ゴレの後衛だけで勝てるっていうのは結構ね、あるあるだと思うんでね。こういう感じの攻め方も覚えておくといいかなと思いますね。で、これで多分、あれですよ。半分ぐらい削れそうですけどね。ヒーラー、あー、
いい位置のベビドラだと思ったんですけど、無限回復しますね。これだけで相手にベビドラとメガゴのユニット咲かせられて、これ無視でいいですね。これ無視で、エリアード取ってるんで、いや、結構エリアード取ってると思うんですよ。なので、一回ババコイ置かずに、形ガッシャンク組んじゃって、タワー折る勢いでいきたいと思いますね。まあ、あと相手のスペルがわかんないのが怖いですが、まあ、ババコヤが多分来ると思うので、そうですね。ライドラーは外じゃなくて真ん中の位置に持っていきつつ、チェーンもね、うまく使って。で、ヒーラーをエリコレにべったりつけるのが大事っす。よいしょ。さあ行きます。で、なんか右下に来たら攻め取りにするだけっすね。だからこれ食っちゃおうか。食っちゃって、からの2周目リゴリ行きます。で、メガゴキ来たら攻め取るんですね。多分来ると思いますね。はい、攻め取るね。で、もうチェーンで、チェーンと回復でね、処理しつつ、あですが、相手のベビドラが残ってるのが、さては、おやばい気がしたが、言うて、さては、どうなんだ、さてはしか言ってないですが、あ、1個折れそうですね。あー、これやべ、ハードカウントきますね。ですが、みたいな。うわー、これ多いですね。これ、僕のトルネでね、気配のトルネで、で、オッケーオッケー。いやー、やばい。さてやばい。さてやばい。いや、もう、スキラに対して、オッケー！ナイス？なぜか守れましたね。ライドラって、スキラに対してちょっと強いんですよね。スケルトン3体、ティンティンティンってあるんで、だからヒーラープラスベビとか、ヒーラーライドラとか、だからヒーラーでスケルトンの竹取りつつ、こう、まあ、ベビからライドラ出しとくと、ほぼほぼね、スケルトンの足を抑えれますね。って言ったところで、今何勝したっけ？さては3勝しましたね。って感じで、まあ、今日はね、終わろうかなと思います。皆さんもちょっとね、一緒にエリゴレ使いましょう。あんま良くないこと教えてる気もするんですけど、しっかり形作っちゃえばね、気持ちよくね、タワー折れますんで、そういうところで、お送りしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。